ザ男飯。どうもミスター京都アッキーです。久しぶりね、男料理を、配信させていただきたいと思います。僕はじめはね、動画始めた頃は自分で料理を作って、ほんで食べていく動画を配信したんですけども、いつの間にかお店でね、食べたり飲んだりする動画が専門になってしまいましたんですけども、今日は久しぶりに自分で料理を作って、食べていきたいと思います。それではよろしくお願いします。ゴーゴーゴートリプルゴー、レッツゴー。そしたらね、今日はこのね、細切れの牛肉とピーマンとメンマを使って、僕の一番中華料理で大好きなチンジャオロースにトライしていきたいと思います。はい、それではピーマン切っていきます。今日は、野菜たっぷりでピーマン3つ使います。僕何気にね、包丁は使う下手です。包丁は下手くそです。チンジャオロースの、ね、ピーマンはね、細かい方がうまいんでね、できるだけ細く切っていきます。で、一応メンマとピーマン、お肉切り終わったんで、これから炒めていきます。はい、それじゃあごま油、でここに、お肉投入ですね。で、先ほど切った、ピーマンとメンマを投入していきます。もう男料理なんでザックバランでいいんすよ。男料理なんでザックバラン、肉も刻んでへんしね、ゴツゴツの肉ですよ。これを炒めていきます。はい、感じに炒まってきました。それじゃ、これから味付けしていきます。俺流でいきます。料理酒適当、ここに鶏ガラだし、これも適当適当、ほんでオイスターソース、匂いしてきた、匂いしてきた。これでまたしばらく炒めます。いっちゃいましょう。いい感じに炒まってきたんで、最後に水溶き片栗粉、これを流し込みます。チンジャーロースの完成。そしたらお皿に盛り付けて、完成。それではいただいていきます。はい、完成だよ。チンジャオロース、でこれ卵スープで、今日は玄米です。それじゃあいただいていきます。じゃあいただきます。まずスープから。あ、うまい。これも鶏ガラスープの素で、だしを取って卵でとじて、あー、うまい。で、このチンジャオロース、やばいな、これやばい、むちゃくちゃやばいな、これ、うまくみる。やばいな、これ。
これ以外ね、メンマっていうところがポイントかもしれないです。むっちゃうまいです。もう中華料理屋の味です。もうこれやったらね、中華料理屋でもうチンジャロースタンドマンでもええんちゃうかってぐらいうまいですわ、ほんま。飯に合うんすよ、めっちゃ合う。もう卵スープがまたうまいよ、これ。スープもね、最後卵入れるときに、卵溶くときにね、片栗粉入れるんですよ。水ちょっと入れて置いて、それを入れるともう綺麗な卵になるんですよ。最高です。完食です。ごちそうさまでした。むっちゃやばかったです。久しぶりに自分でチンジャーロースを作ったんだけど、もうまさに中華料理店の味。最高にうまかったです。皆様もね、よかったら真似して作ってみてください。ほんまにうまいから。はい。よろしくお願いいたします。それではね、長々のご視聴ありがとうございました。もし少しでもうまそうやなと思ったら、チャンネル登録の方よろしくお願いしておきます。ご視聴ありがとうございました。